いやなんか着るだけで1枚で様になるシャツってないかな。白シャツもいいんだけども、どうしてもビジネスっぽく見えてしまうんだよな。もうちょっとカジュアル感があって程よくおしゃれに見える使いやすいシャツないのかなと思ってる皆さん、こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画ではですね、僕のオリジナルブランドであるソウの新作のですね、ストライプシャツ、今僕が着ているこちら、皆さんにですね、全力で解説をしていきたいなと思っています。僕はですね、シャツというアイテムが大好きで、今まで様々なものを買ってきましたし、僕のブランドの中でも様々なバリエーションを作ってきました。その中でも、やっぱり思い入れがあるのが、ストライプ柄のシャツなんですね。シャツというアイテムは、襟がついていて小綺麗に見えるので、大人の着こなしの中にはすごく重要なアイテムではあるんですが、ただビジネスを連想させるアイテムでもあるので、シンプルな白シャツだとちょっと堅苦しく見えてしまったりだとか、なかなかおしゃれに見えづらかったりするんですが、そんな時に持っておくと意外と便利なのがこのようなストライプ柄のシャツかなと思ってるんですね。無地のシャツに比べるとストライプ柄が入ってるだけで程よいアクセントにもなりますし、適度なカジュアル感が漂うので、ストライプシャツというのは着るだけでおしゃれに見えやすいアイテムなので、僕自身様々なものを着てきました。ただ自分の感覚に合うドンズバのストライプシャツってなかなか見当たらないものなので、今回はこだわりまくってですね、ストライプシャツを作ってみたわけなんですが、そもそも僕のブランドではシャツいろいろと作ってきてはいるんですが、このようなレギュラーカラーですね、通常の襟型のシャツって意外と作ってこなかったんですね。いわゆるバンドカラーシャツと呼ばれるような襟元がスッキリとしたシャツですね、これが大好物なのでそればっかり作ってきたんですけども、今着てるようなレギュラーカラーシャツもすごく便利で、特に秋だとか春だとかこのような季節だと T シャツの上にアウター感覚でさらりと着るだけでしっかりと様に見えるので、持っておくとめちゃくちゃ便利なんですね。ですので今回は僕のブランドとしては初となる最もベーシックなレギュラーカラーシャツで、僕自身が大好きなストライプ柄を選んでですね、こちらのシャツを製作してみました。ただストライプシャツといってもいろんなバリエーションがありまして、ビジネスシーンで使うような割と等間隔で細かめのストライプシャツもあると思うんですが、そういったものもやっぱりちょっと堅苦しく見えがちなので、カジュアル用のシャツとして僕が選んだこちらの生地というのはブルーとホワイトの清涼感のあるようなストライプ柄ではあるんですが、割と大胆な太いストライプ柄をですね、あえて選んでいます。ブルーとホワイトは等間隔ではなくてブルーの割合の方がやや多めになっていまして、このあたりも爽やかであり、なおかつ程よいアクセントになるので、なかなか良い生地が見つかったかなと思っています。襟型はレギュラーカラーなんですが、襟の幅ですね、ここにもしっかりとこだわりを持ちながら 0.5 センチ単位でこうでもないああでもないと言いながらですね、バランスを取りながら襟幅も決定しています。大きすぎるとちょっとビジネスっぽく見えてしまいますし、小さすぎるとちょっと子供っぽく見えてしまうので、だいたいですね 6.5 センチ幅ぐらいでバランスを取りながら襟幅を作っています。そしてサイズ感なんですが、やはりここはトレンド感を程よくミックスさせたかったので、ややゆったりめですね。僕が今着てるのは M サイズなんですけども、身幅にはゆとりがあって、だけど着丈はそんなに長すぎないようなバランスですね。まあ、後ろから見ると前と後ろで長さを変えてるので、お尻はしっかりと隠れるような、そんな丈感にバランスを整えています。ベーシックなユニクロに比べると1枚で着てもサイズ感少しゆとりがあるので、しっかりとトレンド感をですね、感じていただけるような、そんなサイズ感に作っています。まあ、このようなシャツはすごく着方は簡単で、個人的には白 T を内側に着て第1ボタン第2ボタンを開けて白 T を少し覗かせる、腕は軽くまくって肌を露出させて時計だとかバングルだとかちょっとした小物を見せてあげる、このような着方が一番使いやすいかなと思います。まあ、ボトムスはいつも僕の動画の中でご紹介しているようなブラック系のイージーパンツを合わせるのもすごくバランスがいいかなと思いますし、それだけではなくてこちらのようにですね、白系のパンツを合わせていただけると夏らしくて軽快な印象にもなるかなと思うんですね。同じストライプ柄のシャツを使ったとしてもブラックのパンツを使えば秋冬っぽい雰囲気になりますし、白系のパンツだと春夏っぽさも出せるかなと思うので、このあたりはコーディネート次第で様々な着方ができるんじゃないのかなと思います。また今は前をちょっと開けたりだとか腕まくりをしながら着ていますが、あえて第一ボタンまで締めて腕のボタンも全部締めて着るのも小綺麗で、結構ですね、大人の男性にも似合いやすい着こなしかなと思うんですね。季節が進んで秋の中旬ぐらいからはこのような着こなしだとか、上にカーディガンを着たりだとかジャケットを着たりする着こなしも結構相性がいいんじゃないのかなと思います。冬場もですね、重ね着のベースとしてこちらの上にロング丈のコートを着たりだとか、様々な着こなしに活用することができるので、1枚あれば真夏以外は一通りカバーすることができるのがこのシャツの最大のメリットかなと思っています。僕自身いろんなストライプ柄のシャツを見てきましたが、非常にバランスよく仕上がったので、気になる方はぜひチェックをしていただきたいなと思っています。こ
ちらのストライプのシャツなんですが、いつも通り国内の素材を使って国内の工場で全て生産をしています。決して派手さがあるわけではないんですが、今のトレンド感にマッチしながらも、ここから数年先を見た時にもベーシックで取り入れやすいような、そんな魅力もしっかりと抑えられているので、これは大人世代には非常に使いやすい1枚に仕上がってるかなと思っています。今回もこちらのシャツは受注生産という形で作っていまして、7月25日火曜日から7月31日月曜日まで予約期間を設けています。ちなみにお届け時期なんですが、9月の後半を予定していまして、夏の暑さが一段落してちょっと涼しくなってきたかなというタイミングに T シャツの上に羽織りながら気軽に着ることができるかなと思うので、ぜひ気になる方はこちらの動画の下の概要欄からチェックをしていただきたいなと思っています。これからも僕のブランドソーでは、大人の男性に似合いやすいようなベーシックな部分を抑えながらも、サイズ感だったり素材の質感だったり、このあたりをしっかりとこだわりながら、服が大好きな大人の男性にも納得していただけるような、そんなアイテムをですねリリースをしていきたいなと思っていますので、よかったら今後もチェックをしていただければなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。